どうも、こんばんは、NM です。さあ今回はついに、デラックス捜査官ガシャがやってまいりました。前回のデラックスグールガシャいつ来たんですかね。3ヶ月2ヶ月前だと思うんですけど、あれからだいぶ空きましたね。続けて出してくるかと思ったんですけど、滝沢が誕生日ということで、いわゆる滝沢来ましたね。見ていきましょう、詳細を。同期に背中を預ける滝沢。アキラがいるな、後ろに。で、まあラインナップとしては断罪からの平子、まあ今までの捜査官の UR ですね。アキラがちょっと罠っぽいかな。まあ、バレンタインも持ってるし、そうですね、断罪は欲しいんですけど、 A 的には無敗の方が僕は好きなんですよね。まあなんか無敗のイラストちょっとなんか微妙っていう人もいるんですけど、まあそこは好みだと思います。まあ、適当に10回分回そうかと思います。まあ、捜査官使わないんでほとんど。あ、銃像当たったら銃像は使うかもしれないですね。引いていきたいと思います。まあ銃像かな、一番今の俺に需要があるのは。じゃあ、単発を4回引いた後に6連1回引きたいと思います。まあ10回ごときで当たるわけないんだよ。まあ当たっても罠。お、いいぞ SSR。 あれが欲しいな、レイちゃん。あ、はいはい、アキラね、売却したんだよな。うん、 SR。次のカルナバルガシャが気になるんだよな。ああ、 SR か。あれ今回6連って SSR 確定だっけ。 SSR 確定でなんかそれの確定あたりしたやつがレベルマックスになって排出されるとかだとちょっと嬉しい感はあるんだけど、それで UR 引いたら結構儲けもんだよね。そのランクあんまり高くなくて素材持ってない人にとっては。はいはい、SSR ね。じゃあ6連いきまーす。おー、危ない危ない、引くとこだった。何の躊躇もなく6連に持っていくけど、 SSR ね、2枚。ああ、これね、初めて当たったんですよ今。天才2と今まで当たったことなかった。これめっちゃ昔強かったんだよな。最後流れるように。このアモンさんさ、ちょっと、まあ、いいけど。というわけで、デラックス捜査官ガシャでした。ではまた次回の実況でお会いしましょう。お疲れ様でした。